こんにちは、大輔です。本日は入国制限緩和シリーズ2021年3月上旬版ということでやってまいります。去年の3月から海外にいる彼女と会えなくてですね、どないしてくれんねんという、この大輔がですね、皆さんを代表して全世界の最新動向を把握していこうじゃないかというね、こういう回になります。この動画を見ていただくことで、例えばシンガポール、香港、韓国、フィリピンなどですね、アジア圏のトラベルバブルの議論が再開されている様子なんかを、理解していただくことができます。あとは、ワクチン接種証明によってですね、渡航制限の条件撤廃、いわゆるワクチンパスポート的な動きですね、これを受け入れる国が欧州だけではなくて、実はね、アジア圏でも出てきているというね、こういったお話になるわけなんですね。日本はこのまま世界から遅れを取ってしまうのか、それとも物議をかます東京オリンピックですけど、これでね、渡航制限緩和が進んでいくのか、これどうなんでしょうか。世界の主要な40カ国以上、渡航ハードルを短時間で理解できる入国制限緩和シリーズ第19回目になりました。ラインナップはこちら。丸1、入国可能なエリアということで、北米、中南米、中東、アフリカから見てまいりましょう。丸2、ワクチン接種で緩和する新たな国がね、5つありますということで、今回は欧州だけではなくて、アジア圏からもワクチン緩和の動きが見られます。丸3、観光を開けたタイ、モルディブの状況、これをね、見てまいりましょう。丸4、中国渡航は肛門 PCR にご注意をということで、これどういうことなんでしょうか。丸5、アジア圏トラベルバブル交渉が活発化ということで、シンガポール、香港、韓国、フィリピンなどですね、動向を見ることができますので、ぜひ最後までご覧ください。こちらのシリーズですね、月に2回ずつ、アップデートしてまいります。こういうご時世なので、世界の渡航ハードルがね、気になって仕方ないよという方いらっしゃいましたら、チャンネル登録をして、一緒にニューノーマルトラベラーになりましょう。丸1、入国可能エリアということで、北米、中南米、中東、アフリカ、このあたりから見てまいります。まずアメリカからなんですけど、1月の26日から出発前の陰性証明が正式に必要になってきていますよね。入国後は7日から10日間の自宅隔離というルールになっているんですね。一応こういったものに従うことで、パスポートとエスタで入国することができるということで、ハワイだとかグアム、ニューヨークなどですね、州によっては14日間隔離が義務化されていると、罰則付きでね、義務化されているということもありますので、これは注意してまいりましょうということで、陰性証明でですね、隔離免除に乗り出していた代表的な観光地といえば、ハワイですよね、皆さん。このハワイについては、ここに来てですね、ワクチン接種証明による隔離免除の検討が準備段階にね、乗り出しているということですので、今後の緩和に期待ができるのかもしれません。ワクチンパスポートについては、この後の話題でも触れていきたいと思います。そしてカナダなんですけど、引き続き厳しい入国制限がかかったままということでね、動きはありませんね。出発前の陰性証明が必要ということと、14日間隔離が必要と、このうち3日間に関しては指定ホテルでの待機が必要なので、だいたいね、2000カナダドルが必要になってくる。経済的にも大変な状況が続いているわけなんですね。次行きましょう。中南米に関しては渡航が可能な国が多い印象なんですね。例えばブラジルなんですけど、出発前陰性証明が前提にはなりますけど、渡航は可能と。そしてメキシコですね。これは特に条件がなく、渡航が可能となっているんですね。同様にですね、入国可能エリアピックアップしていきましょう。引き続き、中東からはドバイ、レバノン、アフリカからはエジプト、南アフリカ、そしてセーシェルということで、入国可能エリアと報告をさせてもらっております。レバノンとね、セーシェルに関しては、ワクチン接種証明で隔離免除を始めているというね、代表例になりますので、引き続きウォッチをしていきましょう。まだこの表には載せてはいないんですけど、イスラエルに関しては入国制限の動向をウォッチしていきたいなというふうに考えているわけなんですね。なんでかっていうと、人口あたりのワクチン接種率が世界で最も高い国、これがイスラエルだからなんですよね。要注目です。そのね、ワクチン接種証明に関する動きがいろいろね、出てきていますので、丸2に進みましょう。ワクチン接種で緩和する新たな5つの国ということで、まずは欧州の動きからね、見てまいりましょう。EU 圏内はですね、日本からの渡航は原則禁止という状況が続いているんですよね。フランス、1月31日から EU 外からの入国を原則禁止。ドイツとオランダに関しては2月2日から日本から入国禁止ね、これ正式に報道がされているということですね。そしてベルギーですけど、観光目的での出入国、これね、3月1日までと禁止とされてましたけど、1ヶ月ね、正
正式に、延期が報道されていて、4月の1日までは禁止しているということなんですよね。この他にも基本的にはね、もう禁止ということで、イタリア、スウェーデン、スペイン、チェコ、ポルトガルなんかの名前が挙げられるわけなんですね。そしてポーランドに関しては、相変わらずですね、明確な日本への入国禁止、これ発表されてないということでして、実際に渡航するとどうなるのかっていうのはね、僕の方では不明なんですね。ただし、ワクチン接種をですね、これ証明していくことで、隔離免除になるっていう文章がですね、ポーランド政府の公式情報からついにね、これ確認できました。実は12月の28日の時点でこの措置が始まっていたということで、ワクチン接種で緩和をしている新たな5つの国、このね、1つ目の国としてポーランドを挙げさせていただきました。残りも見ていきましょう。バルト三国ということで、エストニア、ラトビア、リトアニアですね。エストニアについては、ワクチン接種証明をね、提示することによって、エストニアに関しては隔離が免除されると。そして、ラトビアについては陰性証明が免除されるというね、こういった文章が日本の外務省の情報で確認ができました。リトアニアについては、このね、外務省の情報にはね、明確には載ってなかったんですけど、首都ベルニュスの公式サイトに隔離免除の案内がありましたので、これをもってですね、欧州のバルト三国については、国によってね、微妙な対処の違いというのはあるんですけども、ワクチン接種によって入国条件を緩和する、こんなね、方針で間違いないかと思います。ここまで4つの国をね、紹介しましたので、残りは1つの国ということで、ワクチン接種で緩和する新たな国、最後にご紹介するのは実はアジア圏なんですよね。ということで、モンゴルがワクチン接種者への入国条件緩和を始めたということで、日本の外務省からの情報確認ができました。ワクチン接種証明で指定施設での隔離を免除ということですので、完全に自由になるわけではないんですけど、自宅隔離をしてくださいねというレベルに強制力が下がるということで、ワクチン接種をすると日本の緩いと言われる、隔離プロセスに、ね、似たようなこんなレベルに、落ち着いていくということが、モンゴルで新たに出た条件ということなんですね。こんな感じでアジア圏でもじわじわと緩和が広がりそうだということで、次のお話参りましょう。③、観光を開けたタイ、モルディブの状況ということで、まずはね、タイを見ていきましょう。さすがは観光立国と思われるこのタイなんですけど、充実の隔離プランが出揃ってまいりました。入国後の隔離者向けに気分転換の出張パフォーマンスということで、滞在ホテルで伝統芸能などね、これ楽しむことができるようです。あとは隔離期間中にゴルフをプレイできるゴルフ隔離。この第1弾のお客さんたちがタイに到着をされたということですね。あとは隔離期間中にリゾート内の施設が利用できるビラ隔離というものもね、試験的に導入されていく、そんな感じなんですね。いろいろとね、このタイは差し込んできますよね。すごいなと思います。リスクを低く保ちつつも、観光業にお金が落ちていく、この流れを、仕組みとしてね、作っていく、あの手この手を試しているという様子がですね、タイ政府伺えるわけなんですよね。続いてモルディブです。モルディブは昨年7月から隔離なし渡航をスタートしている数少ない国なわけでして、その甲斐もあって観光客の数が戻りつつあるということなんですよね。今年すでに15万人の方が入国をしているということなので、このペースでいくとですね、2021年には50万人から100万人ぐらいには回復していってもおかしくないんじゃないかなと、これ予想できるわけなんですよね。2018年の観光客の統計が出ていまして、148万人の方がもともとモルディブにね、1年間で渡航されているということだったので、だいたいこの3分の1だとか、うまくいけば過半数ぐらいにはですね、回復してもおかしくないんじゃないかといったところ、これね、モルディブには頑張ってほしいなと思うわけなんです。アジア圏では観光再開の裏でちょっとですね、変わった事案といいますか、懸念材料が出てますので、進んでいきましょう。�4、中国渡航は肛門 PCR にご注意をということで、中国の入国するときにですね、複数の拠点で肛門 PCR 検査なるものが行われるということでね、これね、日本大使館が見直しをね、もう中国に求め始めているということで、あとアメリカの外交官なんかも対象になったということで、これアメリカからもね、クレームが言ってるということなんでしょうけど、中国メディアからの情報を見る限りですと、肛門採取によって検体をですね、取ると、鼻だとか喉に比べてね、PCR 検査の結果、陽性を示す期間が長めに取れるということで、感染の見落としを減らすことができるんじゃないかということでね、この肛門検査が採用され始めているということみたいなんですけど、もともとですね、中国に関しては PCR 検査による陰性証明、これ以外にもですね、抗体検査の提示が必要でして、しかもですね、血液採取のやり方までが指定されているんですね。静脈血を採取したことへの証明が必要ということだったりだとか、他の国とね、チェックのレベルが違うな
なと思っていたわけなんですね。そしてここに来て肛門 PCR 検査が要求されるというのは、これ初耳ですし、実際ね、自分が求められたとしたら、ショックを受けてしまうのかなと、思うわけなんですけど、どうなりますでしょうか。それではですね、最後、皆さんお待ちかねの情報をお伝えしていきたいと思います。丸5。アジア圏トラベルバブル交渉が活発化ということで、北半球が暖かくなってきたからなのか、ワクチンの第一弾が到着した国がね、いろいろ出てきたからなのか、人の往来再開に向けて検討する姿勢がですね、ここに来て報道上で見られるようになってきたというね、こういったご報告になります。まずはシンガポールなんですけど、香港とのトラベルバブルね、これ協議が再開されたということで、昨年直前まで進みましたよね。そしたら、変異株が出てきたということで、これがね、お蔵入りになったんですけど、これ新たに再開されたということで、またね、近々空いていくんじゃないかと期待できるわけなんですね。そして韓国です。で、韓国に関しては、政府の中でですね、観光省の方がトラベルバブルの議論を再開していこうじゃないかというね、こんなムーブメントが起きているというわけなんですね。そしてフィリピンなんですけど、マニラ首都圏ですね、3月は GCQ が継続ということで、決定しましたけども、トラベルバブル議論をするというですね、観光省であったりだとか、あとは大統領報道官のハリー・ロケさんの言葉ですよね。このあたりが期待できるわけなんですよね。そしてドゥテルテ大統領がマニラ首都圏を MGCQ の下に置くことを再検討し始めたというね、ワクチン接種が進んでいきそうだというね、こういった状況を見ての動きだと思いますけど、こんなね、大統領発言、ニュースにもなってますので、注目をしていきましょう。そして日本はどうなのかというとですね、逆風の中では、あるんですが、ちょうどオリンピックの準備期間ということでね、特別措置を敷いて選手の方だとか最低限の観客を呼び込んでいこうという対応をですね、取っていくものと思われます。本日については、明確な入国再開を取った国がアジア圏の中ではまだね、出てきてはいないということなんですけど、3月だとかね、4月でこのムーブメントが見られていくんじゃないかということでですね、これを期待しつつ、皆さんと一緒に今後の動向をウォッチしていきたいなと思います。以上、入国制限緩和シリーズ2021年3月上旬版、アジア圏で巻き起こるトラベルバブルの期待とですね、倫理問題をはらみつつ、これをね、クリアできるのか懸念を残しつつもワクチンパスポート、これを採用している国が確実に広がっていくという点についてお伝えをさせていただきました。本動画が面白いとかね、ためになったよという方、ぜひまた一緒に世界の様子を学んでまいりましょう。それではまた次回の動画で。大輔でした。